戦い、戦え…何してるの鏡に向かって話しかけてたのねえ戦え、戦えって…ねえ戦え、戦えって言ってたんだよね戦え、戦えって…何と戦うの戦え、戦えって二回言ったってことは、二回戦があるのかな 黙ってちゃわからないよ普通はそんな一人で喋ったりはしないと思うんだ私は鏡に映る自分に話しかけたりしたことがないからさその髪型かっこいいと思うよ私はちょっと乱れてる感じなんか頑張って無造作に見えるような努力が伝わってくるし何しに来たんですか何って話しに来たんだよ 初めて会った時なんて一晩中巨人について語り明かしたじゃないか私の一方的な話を君は聞いてくれた私は確信してた君がヒストリアを犠牲にすることはないって君と焦燥感を共にしたつもりだったでも君がなぜ単独行動に出てこの島を危機に追い込んだのかがわからない もうヒストリアはどうなってもよかったのかい俺は潜水の巨人を食いましたえこの巨人の能力は地面から自在に硬質化を操り武器でも何でも生み出せるわけですつまりどれだけ深く堅い地下に俺を幽閉しても無駄だってことです俺はいつでも好きな時にここを出られる当然質を持つ俺を殺すこともできないいくら脅したところでジークを殺すわけにもいかない つまりハンジさんあなたに何ができるって言うんですか教えてくださいよハンジさん他のやり方があったら教えてくださいよエレンのエッチ未だに反抗期かよバカ若者